おはようございます。お元気でしょうか。明日が7月のお盆と15日ですけれども、これは本来がやっぱり7月15日がお盆が正しいと思います。世間一般は他の地域、いろいろ様々ですけど、地方によっては8月にお盆にするところがあります。なぜ7月が正しいかと言いますと、お盆の起こり、歴史的な由来から言いますと、梅雨が明けて、梅雨の期間はですね、もうお釈迦様の時代はお弟子さんたちが一定の場所にとどまってほぼ出歩かないという時期なんです。雨季にはたくさんの虫たちが地面を這いずり回って、その中を歩いていくと虫を殺すって言うんですね。だからその期間は一定の場所にとどまってもっぱら瞑想をしたり勉学に励んだりすると、安吾という期間なんです。その安吾の期間、いろいろ瞑想をしたり修行をしている しているので、これは古くから言い伝えられている木蓮尊者のお母様が自分の子供のことしか関心なくて、他の子供たちのことには関心がなく、自分の子供だけ意識を持っていた、そういうことで、お釈迦様にどうしたらいいんでしょうかというふうに尋ねたところ、もうすぐ安吾が明けるので、たくさんのお坊さんたちと一緒に、供養しましょうということが、実はこのお盆の起こりなわけです。でここまではごく普通の当たり前の話ですけれども、今ちょっと申し上げましたね。意外と現代には木蓮尊者のお母様のように自分の子供のことしか考えない、子供のことを特に中心的に、周りの人にあんまり、周りの子供のことはあんまり考えない、自分の子供を第一のように執着しているお母さんが結構多いのではないかという気がするんですね。これは子供が少ないということもあるかもしれませんが、社会全体で子供を育てる、子供を導く、そういうことに温度を取る、昔は寺子屋があって お寺のお嬢さんたちがそういうことを言ったりしてたんですけど、今みんなで地域で子どもたちを育てよう、またそういう寄付を復活したいと思います。当山では来月2日から2日3日4日5日と子どもたちの合宿をいたします。また改めてご案内いたします。